はい、こんにちは、116インズです。さて今日はエンゼルスアルバート・プホルスがドジャースと契約という話が球界を賑わせましたが、その後ドジャースがまた動きまして、レイズから DFA されていた筒香嘉智選手をトレードで獲得したことを発表しました。筒香選手は現地時間5月11日にレイズから DFA され、 MLB の40人枠から外されていまして、その後どうなるかがまだ決まっていない状態でした。筒香選手のここ2年間の成績やそこまで安くはない年俸を考えると、トレードやウェーバーでは引き取り手は現れず、レイズのマイナーに落ちるか、あるいは FA となってから移籍先がどこか決まればいいなと思っていたんですけれども、それを待たずにドジャースがトレードで獲得する展開となりましたね。見返りは金銭、また後日発表選手とのことですが、わざわざトレードとなったくらいですので、おそらく MLB 最低年俸を少し上回る程度の金銭に落ち着くのではないかと思っています。仮に筒香選手がトレードされずに FA となり、どこかの球団と契約した場合、獲得した球団は筒香選手の今季年俸のうち MLB の最低年俸の日割り分だけを負担することになっていたんですが、その前にトレードであればドジャースは他球団と競合するリスクを避けることができますし、またレイズ側も FA にした場合よりかは多くの金額をドジャースに負担してもらえるので、双方にとってメリットがあるわけですね。ただドジャースは冒頭でも触れた通り、今日プホルスとの契約が報道されていて、ポジションも被る筒香選手もさらに獲得した背景は一体どこにあるのか、このあたりも今回考えていければなと思います。その前にまずはレイズと筒香選手についてですが、今回のトレード、あるいは今回の DFA と言うべきでしょうが、レイズにとっては半ば損切りのような形となりましたね。2019年のオフにベイスターズからポスティングでメジャー移籍し、レイズは筒香選手に対して2年総額1200万ドル、これに加えてポスティングフィーとしてベイスターズに対して240万ドルを支払っていますので、レイズにしては結構な額投資した選手でした。自慢のパワーを買われてレイズに加入しましたが、ただ日本時代から苦しんでいた速いボールへの対応にメジャーでも引き続き苦しんでいまして、これらについては当チャンネルでも2度取り上げました。強い打球、打てる点など光る部分はもちろんあるんですけれども、トータルの成績としては昨年が8本のホームランこそ放ちましたが、打率1割9分7厘、OPS はリーグ平均とあまり変わらない7割8厘と、バッティングの買われた選手としてはちょっと物足りない成績でした。で、今年は昨年よりも成績が悪化しまして、打率は1割6分7厘、OPS はわずかに4割6分2厘と明らかに苦しんでいましたし、ホームランも今年は依然としてゼロのままです。4月末には少しフォームを変えて、アスレチックスのフランキー・モンタスの96マイルのインサイドの速球を引っ張って長打にしたりもしていましたが、それも長くは続かず、ファーストのチェジマンの復帰が近いこと、また40人枠をフルで生かしたいレイズにとって筒香選手はもはや重荷となっていたことから、ポスティングフィー含め1440万ドルを捨てる形にはなってしまいましたが、5月11日についに DFA となってしまいました。で、引き取り手が見つかってドジャースへ移籍となったわけですが、ドジャースは実はポスティングの時にも筒香選手獲得に興味を示していた球団の一つです。実際にポスティングで筒香選手を獲得したレイズにしても、興味を示していたドジャースにしても、どちらの球団も MLB の中では先進的な分析を行っている球団として知られていますし、ドジャースについては今回 DFA のタイミングで2年越しに筒香選手を獲得しているわけですが、こういった球団にとって筒香選手は魅力的に映るんでしょうかね。確かに筒香選手は指標の上ではとても優秀なので、分析を重んじるチームほど期待したくなる気持ちもわかるんですよね。特に強い打球を生み出す力においては筒香選手結構いい結果が出ていまして、いずれも昨年のものですが、まず平均打球初速が 90.2 マイルで、これは MLB 上位 27% に入る数字です。またこれに加えて打球初速が95マイル以上の打球の割合、ハードヒット率も筒香選手は高くて、昨年の 47.2% は MLB で上位 14%、 MLB の中でも平均以上上位と言えるくらいには強い打球を生み出していましたので、スラッガーとしてのポテンシャルは示していました。またそれでいて打席でのアプローチも非常に良くて、打席全体に占めるフォアボールの割合は 14.1% で、これも MLB 上位 13% となかなかの成績です。三振率は昨年 27% と少し高めではありましたが、それでも少しですので、強い打球を打てて、かつアプローチも悪くないとなると、一つのきっかけで一気に化けてもおかしくはないのではと思いたくもなりますね。ただもちろん皆さんご存知の通り、筒香選手は速球への対応が未だに課題として残っていますし、去年良かったこれらの数字も今年すべて悪化していますので、ポテンシャル止まりとなる可能性はなくはないですが、ドジャースからすれば MLB 最低年俸と大して変わらない額程度しか負担しませんので、ダメならまた DFA すればいいだけなので、今回はローリスクハイリターンなトレードだったんでしょうか。
まあ、レイズがどうにもできなかった時点でちょっと厳しいんじゃないのかなという印象は受けますが、ドジャースは典型的なユーティリティプレイヤーだったクリス・テイラーを改造して MLB で通用するバッターに育て上げたこともありますし、筒香選手についても同じような改造ができればいいですよね。またバッティングがそこまで良くならなかったとしても、ファースト、サード、さらには外野を平均程度には守れる筒香選手は今のドジャースにフィットします。ドジャースはここのところ主力選手に故障者が相次いでいまして、特に左打ちの野手をかなり欠いている状態です。エドウィン・リオスは肩の手術ですでに今季絶望となっていますし、2019年の MVP コーディ・ベリンジャーは左腓骨の亀裂骨折で復帰時期がまだ未定の状況です。今季開幕直後に打ちまくったザック・マッキンストリーもふくらはぎの怪我で離脱しているんですよね。ベリンジャーとマッキンストリーの2人については近くマイナーで実戦復帰するという話が出ていますので、 MLB に戻ってくるのはそこまで先の話ではなさそうですが、それでも最低でもあと1週間から2週間ぐらいは時間がかかりそうなので、その間の穴埋めにまずは筒香選手期待されていると思っています。AJ ポロックもいませんし、今日ショートのコーリー・シーガーがデッドボールを受け途中交代しましたが、彼も手の骨折が判明してしまいましたので長期離脱は免れない状況です。野手がこれだけ離脱していますので、バッティングに怪しさはありつつも複数のポジションを守れる筒香選手は当面の間ドジャースは重宝することになるのではないでしょうか。またセカンドのギャビン・ラックスの不振も影響してそうですね。ラックスはトッププロスペクトとして特にバッティング面が非常に期待されている選手なんですが、現地時間5月14日の試合が終わった時点で打率2割3分5厘、OPS5 割9分3厘となかなかメジャーで結果を残すことができていません。さすがにラックスをこれ以上我慢して使うのも厳しいくらいにはバッティングも良くなかったと思いますので、プホルスと筒香選手の獲得でこれまでファーストメインでプレーしていたマックス・マンシーをセカンドに移し、でラックスをマイナーで調整させるというのが筒香選手のトレードをまとめた時点でのプランだったと思われます。ただ先ほども言いました通り、シーガーの骨折が判明しましたので、おそらくラックスをマイナーに落とさず、セカンド、マンシー、ショート、ラックス、ファーストは相手投手の左右を見ながら、プホルスと筒香選手を併用していくのではないかと。プホルスと筒香選手の併用というとなんか凄まじい響きですが、怪我人が復帰してくるまでは、とりあえずこれでしのぐのがドジャースフロントが今考えていることのように個人的には思いました。ただまあ、いずれにしても苦しいですよね。これだけ故障者が出ている状況ですので、とりあえずしばらくの間はバッティングが改善しなかったとしても筒香選手にそれなりのチャンスが与えられると思われます。ただそれもおそらくベリンジャー、マッキンストリーが復帰するまでの間だと思っていまして、この2人が復帰すれば今外野に回していますが、内野も守ることができるクリス・テイラーとマット・ビーティーをより柔軟に動かせるようになりますので、そうなると左打者の頭数という点も含めて筒香選手の立場は危うくなってくるかと思われます。ラックスのバッティングが上向かなかった場合、彼はマイナーリーグオプションが残っていますので、ベリンジャーとマッキンストリーのいずれかが復帰した段階ではおそらくラックスのマイナー降格を優先させると思いますが、2人とも戻ってきてかつ筒香選手の成績もさほど目立たないものとなれば、再びの DFA の可能性も高いかと思います。ベリンジャーとマッキンストリーの復帰まであと2週間、せいぜい3週間くらいしか残っていないでしょうが、新しい環境でドジャースもレイズとはまた違った形の育成のノウハウを持っているでしょうから、それが筒香選手の MLB への適応にどうにかつながってくれることを祈っています。ということで今回の動画は以上としたいと思います。今後もですね、 MLB に関する動画を上げていきますので、興味のある方ぜひチャンネル登録していただけると幸いです。それではご視聴ありがとうございました。